前回までの龍が如く。やっぱそういう顔すんねやな。言ってブスだね。ちょっと言ってみて。いやー言ってみて。これ君ってブスだねって。瀕死瀕死マジ瀕死ガチ。脱ぎたてパンツを好んでる変態か、その女性用のパンツを自分で履いて喜ぶ男の変態か、どっちなんやろ。お、なんだ？あ、そこのお兄さんちょっといいかな？一番やばい。警官は一番やばい。なんだ？どちらへ行かれるんです？浴室か。怪しい警官？どうやっていいだろう？なんでお前に話しときゃいいんだ？いやいや、盾つくな、盾つくな。まあまあ、とりあえず身分を証明できるものとかあるかな？あるんか？桐生ってないんじゃない？免許証もないから。ねえ、お兄さん。そんなの見せる義務はない。そんなのを見てない。まあ、持ってないから持ってないって正直言った方がいいんじゃない？そんなん持ってないな。あのね、お兄さん。持ってないんじゃ済まないんだよね。いや、別に持ってなかったら済む話やけどね。こっちも静かだがさ、君、叩けば埃出てきそうだしね。なんや、こいつはほんまに警官か？でもまあ、話によっちゃ見逃さないこともないよ。何？どういうこと？どういうこと？何？金要求していくのか？まあ、あんまり大きい声ではいないんだけど、今お兄さんいくら持ってんの？ん？賄賂ってことがあんまに終わってんな。ほら、さっさと答え出してくださいよ。今いくら持ってんの？出すわけねえだろ、そんなもん。バカらしい。出すわけねえだろ。何？よし、それじゃあ公務執行妨害だ。お前みたいな極度いくらでもしょっぴく手はあるんだがな。狼の筋肉舐めんじゃねえぞ、あん？おい、その辺にしとけや。男の声、誰や？え？なんだお前は。なんだお前はじゃねえ、てめえさっきはよくも騙しやがったな。え？一体、何のことだね。おい、何がどうなっているんだ。値段上がってんだよ、この、偽警官が。え？偽？偽警官だと？調べたらよ、この町の管轄にお前みたいな警官はいねえんだ。ヤクザ食い物に吸ったいい度胸じゃねえか。あーん？おお、くそ。この野郎、待ちやがれ。ひっくまえてぶっ殺してやる。追いかけよ、追いかけよ。おい、キリュウ、お前も追いかけるぞ。偽警官だとは、危うく金を持っていかれるとこだったな。どうなったか気になるから、中道通りの裏の方に逃げていったみたいだが、様子を見てくるか。そんなんあんねやな。ここはピンク通りやんな。中道通り。おい。こうか。おい。あんたさっき池川で騙されそうな当てた兄ちゃんじゃねえか。あんたのおかげで助かった。そりゃよかった。ま、ここで会ったらついでみたいなもんだけどよ。あの偽警官が一緒に探してくれないか。この辺で見失ったんだ。まだそこら辺にいるはずだ。あんたも探してくれ。なに？なんで俺がそこまでしなきゃいけないんだ。まあまあまあ、俺がいない。いや、兄ちゃんも騙されてたわけだ。助けてくれた人の頼み断るんか？まあな、さすがにこれは断れへんな。よし、そりゃ手分けして探そうか。俺はあっちで調べっから、兄ちゃんあそこの路地から調べてくれ。わかった。お前ずっとそこにおるつもりか。そうだ。路地の、どこだ？あ、おった。あのヤクザは負けたか。残念だが、俺は負けていなかったようだな。残念やったな。なんや、こいつ。こいつの顔は腹立つな。ヤクザ相手、ああいう真似するもんじゃねえぞ。舐めてかかると必ず痛みに遭うもんだ。ヤクザに喧嘩売るってえぐいけどな。うっせえ。見つけたでー。そう。やられ前にやってやる。お、拳銃持ってんのか。お兄ちゃん、あんたも手伝えや。殺されたまるか。拳銃、それはおもちゃじゃねえってわけか。だったらさ、近距離でぶっ壊してやるよ。撃つ前に撃っ、おお、一瞬やった。いや、もう、マジの一瞬弱すぎやろ。すいませんでした。お願い。命だけはご勘弁を。だから言ったら、必ず痛みに遭うもんだと。これでなんとか、許してください。7万円。お、結構もらった。本当にどうもすいませんでした。
ヤクザ相手にこんなこと働いといて済む、謝って済むと思ったのか、え兄ちゃん、世話かけたな。こいつは俺の組で何とかすることだ。ああ。もうしません。誰か助けて。いや、もう完全殺されるだけやん、お前は。臓器売買や。因果応報だな。悪いことはすんもんじゃねえよ。ほんまよ。しかもヤクザ相手に。おお、めっちゃ経験値入った。なんか経験値結構、サブストーリーやったら経験値結構上がるようになったな。能力アップしとくか。どこや、はるかいる場所。ホワイトエッジの裏が仕切ってるっつうだちな。よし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 。どこ行った、はるか、ほんまに。ここらへん、お？なんだ？おいおい、あんたなんかよ。あ、もしかしてここか？ここはおじさんの来るところじゃないの。帰りな。おお。下っ端に用はね。ほんまや。リーダーを出せ。ここか、はるかの場所。断るって言ったら？殴るだけや。お前らが怪我をするだけだ。面白え。おお。やってもらおうじゃない。やったんじゃねえか、お前下っ端くせに。調子こくんじゃねえぞ、こら。もう戦ったんだ。おお、すごい。いいねえ。なんだてめえは。おお、かわいいねえち。おっさん、わけわかんねえこと言ってんじゃねえぞ、おら。やんのか、これ。おお、やったんじゃねえぞ、ほっ。やろ。舐めやがって。親父っていうほどの年齢かもしれんけどな。親父、ぶっ殺しまえ。んーだと、こら、はるかどっかで隠したんじゃねえのか、こら。女の子たちが応援してるわ。おい、そんな、お前らぶっ倒したらな、はるかの居場所とな、あとその女の子二人もらうと。おーん。お前なんか一瞬よ、マジマの兄貴は弱いやろ、てめえ。よいしょ。一瞬で終わらしてやるよ。まあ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 、でも人数結構多いな。でもこれ結構普通にこういう必殺技がよう使えるから、こうバット使ったのか。バット使って結構強いんじゃない。オッケー。お、めっちゃ経験値入った。やっぱあのデカブツ結構強いな。てか、キミよりもデカいって結構やぞ、あいつ。2メートル余裕で超えてるやんな。でもここもはるかいなさそうな感じはするけどな。でもなんか情報持ってそう。あとは雑魚だけやから。ま、余裕やな。てか、なんなその長い方。絶対当たらんやろ、相手に。絶対自分が不利になるだけやん、そのデカ。長い棒。絶対金属バットとかそっちの方がいいや。よっしゃ、終わった。はるかをどうした、どこにやった。知りません。知らん。俺はブラッディアイの連中に誘われただけで。ブラッディアイ、赤いジャージの連中です。結局か。あいつに聞いてください。どこにいる。劇場前の広場にデブラっていうクラブが、そこが奴らのたまります。おお。おお。一発気流だ。伊達だ。お、伊達さん、警察におかしな動きがある。え、本庁の捜査一課に遥の捜査依頼があったらしい。なんで一課に。どういうことだ。詳しいことはわからん。ただ遥は誘拐の被害者ってことになってる。東上会とは別の組織が動き出したんだろう。え、気流、奴らより先にハルカを抑えるんだ。急げ。分かってる。警察も、いや、こらえしない。極道と警察もグルな可能性があるな。え、それはまずいな。デボラ。どっちや。こっちじゃないわ。こうか。こう行ってこうか。でもいきなり雨降ってきた。こんな真冬に。え、
なんで警官が知ってるんだ、そのこと、遥のことを。やっぱ100億ってやっぱそんなに人を動かすもんか。とんでもねえな。ここか、劇場前。なんで警官は遥を持ってんのかな。100億やっぱそれぐらい価値があるってことか。めっちゃチンピラ多いな。ここか、デボラ前来たな。そうそう、あの伊達のおやすさんの娘とその彼氏のやつで来たな、一回。ちょうで、あ、引っかかって引っかかってる。ここにいるってことな、その、レッドのやつらが。あ、このザコに話しかけゃいいんか。はるかはどこだ、お前よ。はあ、お前誰だ、知っててもお前なんかに言わねえよ。あ、口の聞き方に気をつけろ、お前よ。今怒ってるよ。やるってのかよ、こら。怒り沸点越してんだよ、こっちは。あ、こいつは戦うんやな。でも一人だけか、一瞬や。おる、もう弱い弱い弱い。あ、終わった。終わった、一瞬やった。必殺技とかったらすぐ終わった。お前がリーダーか。違うやろな、お前みたいな。違います、リーダーなら下に。下？おお、デブい野郎が来たな。野郎ってのが？てか、はるかどこや？絶対ここにいるやろ。ここにいなかったら、どこにおんねん。下ってどうやって行くねん。おい。あ、一回これ電灯あかんのか。あそっから下に行くことはできへんねんや。こっからないな。ちゃう、こっからちゃうわ。こっからか。ここトイレやな。え？ああ、そっちね。そっちから行くってことね。どういう構造してんねん、このクラブは。おい、はるかどこや。助けに来たぞ。てめえ、こんなことしてタダで済むと思ってんのか？思ってるよ。はるかを返せ。さもなきゃ、お前ら。皆殺しだ。兄貴、おい、面白いぜこいつ。え、やれるもんならやってもらおうじゃねえかよ。え、お前、え、お前兄貴じゃねえの。この細い方がリーダーな。あ、兄弟、あ、そういうことか。よっしゃ、これで終わりか。あとちょっとか。あとちょっとやな。オッケー、倒した。うぅ、きつかったー。つえーな、この兄弟。こんなことして死んだも同じだぞ。なんでや。はるかはどこにやった、お前よ。知らねえよ、そんなもん。うぅ、えぐいね、結構。待って、どこだ。待って、はるかはどこだ。俺らは金で雇われただけなんです。結局喋れんのか。誰に雇われた。あ、言ったら殺されるんやろな。ラウカロ、ラウカロ、ラウカロです。中国人。子供は地下街のラウさんのところに。中国人マフィアか。なんでや、結構ややこしいぞ。え ?12 年前。え、ラウさん、これは。先ほどの祝杯に薬を入れました。キリュウさん、堂島組の皆さんは我々と対等のつもりなのですか？何？偽造パスポートに2000万？我々に敬意を払っていないからそんなことが言えるのです。は？だから我々は敬意を勝ち取るように努力します。キリュウさんにご協力いただいてね。あなたの死に方がむごいほど何よりのメッセージになるのです。では。え、どういうこと？
ちょっと待って、やばい。大丈夫？それ衛生的に大丈夫な針ですか？破傷風になりません？うわ、嘘だ。いや、痛い。多分急所外してるんやと思うけど。うわ、何それ？目ん玉？かっけえ、二刀流。おやすツーハンドやん。おやすさんツーハンド。かっけえ。おやす、遅くなったな、カズマ。あ、おやす、足が。何、お前のためなら足の一本や二本。え、だから杖を。すんません。長いは無用だ。すぐに安全な場所に連れてってやるからな。おやっさん、だから杖をついてたんか。これやキユが惚れ込むのよくわかるわ。はるか、いや、これは因縁やな。かなりの因縁があるな。奴が遥かを、サイの河原へ迎え。お、なんだ、誰や、伊達さん。遥かは見つかったか。いや、まだだ。そうか、今、サイの河原のお前のアジトにいるんだが、詳しい話も聞きたいし、一度合流しないか。うん、わかった。ただ、うるさい。真島兄貴うるせえ。え、でも、普通に、中国マフィアと戦わんとあかんってことやんな。次に。とりあえず、サイの河原行くか。ん？なんだ？え、バター、お前ら。こんばんは。次はこんばんはできた。その後。一夜もんのその後。ん？なんだお前らか。もう渡り合いやめたのか。嫌だな、もうそんなことしませんよ。俺たち今、ウォーキングにハマってるんですよ。こんな雨の中ウォーキングしてんのか、お前ら。ウォーキング？ウォーキングって体にいいんですよ。あははは。もしよろしかったらあんたもどうです？一緒にウォーキングしませんか？なんか頭壊れたのか、ほんまに頭打ってこいつ、瞳孔開いた後おかしくなったんじゃん。はあ、いい気分ですよ。チンピラたちからウォーキングに誘われてしまった。どうするか。まあ、はるかはちょっと大事やけど、こいつらちょっと気になるからいいよ、別に。いいぜ。俺もウォーキングしてみるか。一緒に歩きましょうね。え、なんか黙ってるけど。なんか怪しいな。いや、変な絵面やな、雨の中この4人のおっさんが歩いてるって。おい、どこまでウォーキングをするんだ？それはですね、この路地だよ、これ。おぉ。3人だけやけど。ち。最初からその花やったやな。ほぉ。ここがゴールってわけか。ずいぶんと穏やかな場所だね、場所だな。ここは俺らの縄張りなんだよ。アウェイで勝てると思ってんじゃねえぞ、これ。ああ、別に変わらんやろ。散々ボコボコにしやがって、この野郎。マジで地上しに行ったんだぞ、これ。笑うわ。お前らあれだけやられておいて全く懲りてねえようだな。うるせえ。あんたのせいで俺らの体がもうプライドもボロボロなんじゃ。誇りとこの間やったもん返せ、これ。いや、別にお前らが上げてきただけやんけ。絡んできて結局5人で勝ってると思ってんのか、こいつらは。一瞬で終わらしてやる。ドヤじゃねえよ、クソが。弱くなってね、さらに。いや、信じられねえって。分かったこと結果やろ。分かった結末やろ。予期した結末やろ。
運命ですよ、ほんまに、これが。うざ、だろ。こっちは準備万端だった後にマジで強え。結局その程度とか。まだ懲りてんなら二度とウォーキングできないようにしろか。本当にすいませんでした。もう街から出てきますので許してください。お前ら、前々こら。すいませんでした。なんやねん、この茶番、ほんまに。絶対5人横揃っていくやな。仲ええな。最後までやかましいチンピラどもだったな。さすがにもうバカは真似しねえだろう。しかし、ウォーキングってのは悪くだな。たまには健康のために歩いてみるか。これで終わりやんな、さすがに、あいつら。2000、2万か。結構手に入ったな。お？なんだ？ん？なんだお前。お控えなすって、お控えなすって、お控えなすって、仁義を交えた役立てんかな。何？元登場外道島組射程頭補佐、桐生一馬様とお見受けいたします。お前は何者だ？早速お控えありがとうございます。これよりあげますお言葉、後先間違えましたらごめんなさって、なんか昔のヤクザみたいなやり方やな、こいつ。手前、なんつ、小国と発しますは、東京浅草でござんす。はあ。家業所親と発しますは、後部一家三代目総長、後部京山でございます。手前、小名の儀を発します。姓は吉川、名は一郎太。人呼んで一と発します。お見かけの通り、あっちこっちのお兄さんお姉さんに迷惑かけがち、若者でございます。以後、明太をしおき、おきの上、強行万端、よろしくお控えいたしましょう。おたの申します。いい、なんか難しい言葉並べて、もうわからん。だから何の、だから何者だやな。ほんま、だから何者だやな。だから何者だ。ちゃんと喋れ。はあ、ちょっとそりゃないでしょ。せっかく仁義切ったってね。いや、だから、いや、こっちわからんよ、そんな言われても。アドベ組のものですよ。先だってはうちの者の強化お嬢さんの件でお世話になりました。なるほどね。あっち。サイの代わりの親父のバカ息子のあれか。ああ、デボラとかいう店で揉めた組のやつか。で、そのアドベ組が俺に何のようだ。それですよ。よくぞ聞いてくださいました。いえ、何、こちらとはぶっちゃけた話、あのタカシとかいう若造が頼りないわけですよ。まあ確かにチャラチャラした野郎だったしな。心配する気持ちはわかるが。それで手前がお目付け役ってことでこの町に出張ってきたわけですが、お嬢たちがどこにいるかさっぱりわからねえ。そこでね、キユさんもお嬢を一緒に探してもらえませんでしょうか。まあ俺もあいつらと無関係というわけではないしな。この町に詳しいキユさんにお嬢を探すのを手伝っていただければ心強いですよ。まあいいだろうな、ちょっと感じあったしな、こっちも。まあサイの河原の親父にこれで貸し位置ってことね。いいだろう。さすが桐生さん、やっぱり熱い人情をお持ちだ。それじゃあ、もしお嬢に会えたら、こいつ、この若造宛にお渡しをお願いします。何これ、何、すめき焼き夫婦茶碗を手に入れた。これは渡しいただければ、お嬢には全てお差しいただけるはず。ああ、渡せばいいんだな。ええ、じゃあ、桐生さん、確かにお頼みしましたよ。と言っても、俺にそんな当てがあるわけじゃないんだわ。ひとさき、最後に会った場所、デボラとかいう店だから、その店で一度聞き込みしてみるか。あー、オッケー。まあ、それはちょっと後にして、ちょっと、よし。とりあえず、伊達のおやっさん、ここが、おっとおった。無事か？どうだ？何か分かったことはないか？何かを連れ去った奴らは、ジャカの連中だ。何？ジャカだと？あ、やっぱしてたんや。ああ、ギャングのやつがそうほざいた。ハルカは今横浜にいる。だとしたらここで準備する必要があるな。うん、横浜行くんか。何が待ち受けてるかわからない。敵ギャングに行くんやろ。準備ができたら声をかけてくれ。車で横浜に向かうぞ。いいのか、二人で行くんか。まあでも行くしかねえしな。ちょっと待ってよ、ここでちょっと一回セーブしよっか。